さあ皆さん時間になりましたので、発表の時間を持ちたいと思います。でですね、今から1グループから順番にいいですかね。心の準備は OK ですか。1グループから順番に3分、時間制限3分経ちましたら、この音後ろまで聞こえます？聞こえる？あ、ありがとうございます。丸印これが鳴ったら皆さん盛大な拍手でやめやすい雰囲気作りにご協力いただけますでしょうか。よろしいですか。やめないといけないんだなと。で、グループの中でメンバー間で発表者以外の方が あと残り1分だよとか、あと30秒になったよっていうタイムキープをグループの中で協力してやっていただきたいと思います。進行役の方からは特に何分とかって言いません。3分経ったら無情にこういう感じ で拍手の練習、もうちょっと盛大な方がやめやすいかな。はい、ということで、1グループから順番にも連続してこのマイクを1,2,3,4 とバトンをしていただきます。そして模造紙はちょっと真ん中のあたりのグループは両サイドに出ていただかないといけないんですけど、今お座りの底でみんなに向けて掲げ持つということで、いちいち前に来てたらその時間ちょっともったいないですので、後ろの、90、11、12のグループはその場からこう前に向かって模造紙を掲げ持つという形でやっていただきます。じゃあここからの進行をちょっと西野の方が担当しますので、では早速いきたいと思います。1番のチームからいきたいと思いますのでよろしくお願いします。1番のグループの共生の街っていうので、共生って言っても言葉がいろんな共生が出てきて、まあ、地域の方とのこう関わり、あとはまあこう多国籍の方とか多文化がある方との関わり、あと高齢者同士とか高齢者と若者の関わり、あとは障害者のある障害のある子どもの遊び場とか、こうまた音楽と、まあ、人との関わりとか、あとは動物と人との関わり、あとは行政と、企業、そういうところと、まあ、市との関わりっていう関わり、いろんな関わりが出てきて、まあ、その関わりと、コミュニケーションの場っていうのを、まあ、作っていけれたらこういろんな共生が成立するのではないかなという話になりました。以上です。すごい、今1分でしっかりまとめていただきました。ありがとうございました。それでは続きまして2番チーム観光いきたいと思います。よろしくお願いします。はい、すみません、僕たちが、出した案はその観光ということで、もう一度来たくなるような、住みたくなるようなことをテーマに、ちょっと観光のことについて考えさせていただきました。でまず4つのポイントで話していくんですけど、まず最初に駅周辺の再開発ということで、これは、県外の方や海外の方に少し今空き店舗が増えているので、そこに住んでもらって、再開発をしてもらった方がいいんじゃないかなというので、まあ、新たな観光地の、設立ではないですが、そう活気を持たせて、まず駅周辺の開発を再開発をしていこうよということで、で2つ目が、鞆の浦の見直しですね。これはです。鞆の浦を世界遺産にして世界的に鞆の浦を発信していくことによって、海外の観光客、県外、県内の観光客の集客をもっと増やしていこうということで、2つ目のポイントに挙げさせていただきました。3つ目は PR ということで、でこの、1つ目の再開発と鞆の浦の、世界に発信していくことを踏まえ、PR ということで、これは、海外移住
もう人口を増やしていこうという試みで、やっぱり観光客だけでは経済は回っていかないんじゃないかなという視点がありまして、やっぱなんで東京が栄えてるかというと、住んでる人が多いからであったり、中国は10億人ぐらい確かいると思うんですが、メイドインって言って技術的なもんで、なんか日本は世界的に見たら8位なんですけど、中国って加盟している国の中で最下位だったんですよ。でも売上的には中国国内では中国がダントツ1位っていうのは人口が多いからなんで、まあ、そこを結局は人口を見直していかないといけないので、どんどん誘致するために、海外の観光案内人を雇ったり、商店街で働けるような場所を、誘致したり、鞆の浦に住んでもらうような場所を誘致したり、そういう方法で PR をどんどん行っていこうかなということで、で4つ目はそれを踏まえた上で観光ルートの、新しい提示だったり、鞆の浦だけでは少し寂しいような気がするので、駅周辺にも観光できる場所があるよっていうのを、示すためにも、この観光ルートっていう新しい提案をしていこうかなというの で最後に補足なんですが、これは惜しい、もうちょっとでした。3番の福山ブランドチームいきたいと思います。はい、私たちのグループでは、まず考えた時に、何か福山にブランドがあるかなって考えた時に、思いパッとこうなんかこうバラであったり、鞆の浦であったり、タイであったり、こうなんていうんですか、いっぱいある上にはあるんですけど、魅力はたくさんあるんですけど、何か一つこれといったものがなくて、福山で言ったらこれだよねみたいなのがあったらいいなということで、何か柱を1本作ろうという、1つに特化して、ブランド化をしたいなと思いました。その中では、出た案としては今あるものを、ブランド化するというので上がったのが、めでたい市ということで、タイやクワイを用いた駅弁などを市内の人たちが、メニューを考えたりすることで、駅弁、福山だけの駅弁を作るということや、ドクターイエローっていう新幹線が、黄色い新幹線が福山に、全国で15箇所しか通らないのに、とりあえずすいません黄色い新幹線、とても珍しい新幹線が見れるということで、鉄道関係に、重きを置いて、ブランド化するというのも出ました。で、新しいものでブランド化しようってなった時には、出た案としてあるのが、おしゃれ玉ねぎ、これ一つおしゃれ玉ねぎ、エシャロットっていうんですけど、フランスで栽培されるものなんですけど、福山にこの土地でしか栽培できない玉ねぎがあるそうなんです。それエシャロットや、セロリ、トリュフなど、この気候を生かしてこの土地でしかできないものを、ブランド化していこうっていうのが一つあります。で、そういったそういった一つに特化してブランド化することで、それを作ることに関連していろんな産業が発達してくると思い、またそれは、将来を見据えた上でも、何か一つあれば将来にわたって、福山として誇れるものがあったら、福山の都市活性化にもなるのかなって思いました。それが今出た案です。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい、3分ぴったりで、ほぼぴったりで終わってこられました。次4番いきたいと思います。どなたが、はい、私たちの班は学びについて話し合いました。で、まずその私たちの班で
ベースまたはゴールとしてあったのが郷土愛で、その郷土愛があるからこそそのなんか市民が行動し始める、もしくはその逆でその循環して郷土愛のある福山っていうのをそのベースとゴールとして、そのなんだろう、平和の、あ、平和じゃない、ごめんなさい、なんだっけ、学びのそのきっかけかな、がその民話だったりとか、そのイブセさんの文学作品だったりとか、ローズマインドとか、そのなんだろう、建築とかですね、がそのきっかけとなってこう学びが始まる、そしてそれを伝えていくの循環が始まるということで、そのなんだろう、その吸収する学びと発信する学びっていうのは両方学びであって、その吸収するだけが学びじゃないっていうことで、なんだろう、その年齢の壁を越えた学びとか、文化を高める学びからこう、なんだろう、福山を知って、そしてこの世界に向けてこうみんなが福山広報大使になれるようにこう発信していくことで、こう福山が活性化されるかなっていうふうに思います。以上です。5番の駅前チームと思います。お願いします。はい、それでは駅前チームですが、駅前というキーワードに、ワクワクする30年後を考えてみました。駅前が賑わえば福山が賑わうと、駅前チームが考えております。で、合わせて、30年後っていうのを今からの延長線上の30年後ではなくて、僕たちが思う楽しい夢の30年後を描いて、そこからバックキャストで、自分たちこれからどういうふうにやればそれが実現できるんだろうかっていう観点でやってるので、もしかして聞いていただいたら夢物語のようには聞こえるかもしれませんが、これが僕たちの考えた30年後です。で、それは、今のままでいくと他、駅新幹線口を降りたらどこでも同じような街が見えるなっていうのがよく聞く言葉なんですが、福山の駅前は他とは違う駅前になってほしいと。で、30年後っていうことなので、駅前の交通とかいろいろ考えてたんですが、きっと30年後は、おそらく無人ウーバーとかいろいろなって、もうタクシーもバスもなくなるだろうと。で、しかも地下の駐車場も利用客がなくなる、車は、所有するんではなくシェアする時代になっていると思うので、駅前のあの前のスペースが全部空いてしまいます。ですから今駅前のリビング機能がないと公園がないって言われてるんですが、そこには、公園とか人が集う場所を、作ろうと、そういったものになって、そこには例えばステージで、いろいろスマホでみんないろんなところでイベントができるとかシステムを作って人々が楽しめるような駅前になってます。で、交通の面で車はなくなったんですが、サンタカルチャーでいろんな乗り物があるんですが、もう思い切って駅まで、入船町から船町まで、海を引っ張ってまたもう一度復活させようと。で、友の浦まではもう船で行きます。そういった形で、船を利用したり、そういったもので今までないもの、それが即今度観光資源になったりとかですね、現状でもいろんな、南の海の要所である友の浦と、真ん中の福山駅、陸の要所と結構分断されているので、それはありとあらゆるこういったものを使って、つないでいこうと思っています。で、また合わせて、今までの考え方だったら、駅前はやっぱり便利な場所にしたいとか、そういったずっといろいろ考え方で形になってますけど、便利なだけの街じゃなくて楽しい街にしたいということで、こういった公園とかじゃなくて、人が歩いて回遊できる場所とか、自転車のサイクリングロードとか、そんなものを考えて、あとは駅前とか福山でいろいろ外に出るとかいろいろ出るんですが、結局今駅前には、理由がないのに来てないとか、行く理由がないとか、行くここがないという形になっているので、そこに来てもらう目的を使って、地消地産ってよく言われているんですけど、福山で稼いだお金は福山でお金を落としてもらえるような、そんな駅前とかそんな街にしたいなっていうのを考えました。で、30年後ですので以上です。